最初に、ちょっと紹介しましたこの筆なんですが、この、墨彩という筆はですね、筆の切っ先を細いんですが、力を、命毛っていうんですが、強く弾力を強くしてありますので、すっきりした、で、動きのある線、作品を描きたいなって思った時は最適だと思いますね。筆の動きもあるんですが、先が効いているものですからうまく回ってくれます。ただこの筆は少し細めなもんですから、ちょっと墨持ちが悪いですので、小作品用だと思いますね。上筆ではちょっとしんどいかなという感じですね。これは基本なんですが、線を引くというのは腕で引くようなですね、体を使うというか、決してこう手首を使ってスナップを使わないようにということですね。そこら辺を注意して大きな動きで描くようにということですね。それとこの払いですね、やっぱり会社と同じなんですが、払いは、楷書は押さえて払います。ね、ここが止まりますが、行書の場合は、抜くとか思ってください。止めてもいいんですが、ぐー、抜く感じですね。抜く感じですね。だから、ちょっと楷書とは変わってきます。で、隷書になると、先ほども言ったように、そうですね、破風のようになってくると。払いでもちょっと変わってきますので、そこら辺も注意深く見てください。では、草書に移りたいと思いますね。草書も筆の先ですね、を使って、少し細めに書いてリズムが出るような、書いてあります。
ね、大事なところはですね、例えばこの帰るという字もそうなんですが、線は離れてるんですが、この脈絡が通ってないといけませんね。で、ここからついてきますので、こういうふうに入ってきますね。だから、こうではなくて、この脈絡をいつも次の線に向かって気持ちが動いてるということが大事ですね。この勝つと勝という字もそうなんですが、この実際はない空間なんですが、線が通っているということですね。こういった気持ちの流れというものが、大事になってきますね。